彼はどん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 衰弱していきました。メンタル不全になってきました。時に頑張りやとか、元気らしいやとか、大丈夫やれとか、わけのわからない慰めなのか、自分に言い聞かせるのか、わからないような言葉をかけて、一生懸命また元の姿に戻ってもらおうと努力しましたが、全く戻らなかった。もう悩んで悩んで、子供も2人抱えて、どうしようって思った時に、心理カウンセラー、メンタルトレーナーの文字が検索したら出てきて、稽古と学ぶとか、情報をたくさん見たら、無料とか、500円で体験レッスンがたくさんありました。それを片っ端から受けました。本当は、自分がカウンセリングを受けたかった。でもそんなお金なかったんです。高かったからカウンセリングって。でも、心理カウンセラーを養成する体験講座であれば、無料とか500円で受けたんですね。だからそういうのに片っ端から行きました。なんかヒントつかめるかなと思ったんですね。そしたら自分自身が心が楽になるのを感じました。私生きやすくなったなって、何回も何回も通っていくうちに、近親者のおかげでその道に足を踏み入れたんですけれども、だんだん自分の心が穏やかになっていくのを感じました。こうやって悩んでる人いっぱいおるやろな、同じ思いの人いっぱいおるやろな、これを職業にして伝えられる人になりたいなと思って、私は心理カウンセラー、メンタルトレーナーの資格を取ってパーソナルでやっていこうって決めましたっていうのが研究時代です。そしてその養成学校で、心理カウンセラー、メンタルトレーナーを養成する学校で講師コースっていうのが発売されました。今はメンタル不全者だらけですよ。企業がメンタル不全の企業研修いっぱい望んでます。引く手あまたです。仕事いっぱいです。だから講師が足りません。あなたたち育ってくださいということで発売されたので、たくさんの人が飛びついて講師コースを学びました。厳しい試験、すごいいろんなこと言われながらトレーニングを受けて、過酷だったけど卒業できました。卒業できたけど仕事なんてありませんでした。よくある話みたいですが、専門学校ってそういうところっていうふうに後から何人もの人に言われました。でもそんなん知らんから、卒業したら講師になれると思ってました。でも仕事がない、じゃあ講師って言ってるただの人なだけで食えませんよね。だからじゃあ次どうしようと思って食っていきたいと、この仕事で食っていきたいって初めて思った仕事でした。お金のために働くっていうことしか考えてなかった私が、この仕事をしたいからって思えた初めての仕事でした。そして研修会社にたくさん登録に行きました。登録に行ったけどほとんど門前払いでした。今ならわかります。なぜなら経験がないからです。どこで話したことあるんですか、どこの企業さん担当されてるんですか。いいえ、講師コースを卒業したただの人です。どこの研修会社も受けてくれませんでした。次に研修会社に就職しました。そこで下積みして喋ろうと思いました。でもそこはマナー研修の会社で、お辞儀が何十何度とか、名刺の出し方がどうっていうのを重きを置く会社で、私がやりたいこととはかけ離れてて、中の人間関係は殺伐としたものでした。どうしよう、じゃあ仕事できないや、だから起業したいんじゃなくて、この仕事を、このスキルをお伝えしたいっていうだけの思いで起業しました。そうするしか講師を続けられなかったからです。だから別に経営者になれなかったわけではありませんっていうのが、私の講師を始めた、この仕事をスタートした理由です。今の企業の状態ってこういう感じです。コミュニケーションの機会が減っています。職場の助け合い減少しています。人を助ける余裕が職場になくなってきています。組織、職場とのつながりを感じにくくなってきています。これってみんな自分自身、子が一人一人がいっぱいいっぱいなんですね。仕事の量は増えてる、質は高いものを求められる、
でも人員は減らされてる、給料は下げられてる、行ってもなかなか売り上げが上がらない。そういう中で部下を育成しましょうとか、分かりやすい指示出ししましょうとか、コミュニケーションを高めましょうって上から言われるけれども、自分自身がモチベーションがフラフラで、自分の心が不健康で、とてもそこまで子が追いついてないんだと思います。だからストレスをなくす努力、空気のように反映しているストレスをなくす努力、それってもう無理だと思います。だからストレスに強くなる努力っていうのはこれからしていく予防の時代だと思います。まず自分自身の心の健康です。自分自身がやる気がないとか、モチベーションが低いとか、すごい不安であったり焦っていたり、憎しみ妬みっていうものがあったりすると、人に優しくしましょうとか、部下を育てましょうとか、クライアントのニーズを聞き出しましょうという観点に立てないと思います。自分まず自分が心身ともに健康であること、それで初めてやる気の維持っていうところに立てるんだと思います。その次に皆さんのもうお持ちである商品知識とかスキルとかコツとか、そういうものが自分の能力通りのものが出せるんだと思います。自分の心が不健康であれば、自分の能力がとても素晴らしいものであったとしても、最大限のパフォーマンスがなかなか外に出せない、クライアントに提案できないんだと思います。苦い顔のまま提案に行ったり営業に行ったりすることになってしまうんだと思います。そして情報と日々勉強です。私であれば心理カウンセラーだから、メンタルトレーナーだから、もう完璧だから、このことに関しては勉強はいらないって言った時点で退化していくんだと思います。どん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 新しいものが増えて、どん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 いろんなニーズがあって、いろんな事例も出てくるんだと思います。だから日々ずっと勉強で、一生勉強だと思います。これが全て合わさって揺るぎない子になって、一人一人になって、それが企業力になっていくんだと思います。承認力にご賛同してくださる方、ご指導ご意見、新規事業計画にお口出しをお願いしたいと思います。私は申し上げた通り、経営者ではすごく未熟です。もう全然わからない、数字の計算ができない、目標設定が数字を入れなさいと、よく知り合いの経営者、仲良くしていただいているあの社長さんに言われることばかりです。でもメンタルヘルス、モチベーションのコントロール、コミュニケーションスキルというのをお伝えしたいという、この企業理念は変わりません。だからこういうタイアップの仕方がいいんじゃないのとか、こういう提案の仕方がいいんじゃないのというのは、皆さんの方がはるかにプロで素晴らしいものをお持ちだと思います。ぜひ口を挟んでいただいて、ご指導ご鞭撻をお願いしたいと思っています。短い時間ではありますが、皆さんが本当に熱心に一生懸命聞いてくださったので、私はとても話がしやすかったです。本当に皆さんありがとうございました。ありがとうございました。高山先生のご講演、本日はありがとうございました。承認力とは自分自身を認める力です。自分自身は大丈夫だよ、 OK だよ、自分自身を信頼し認める力、承認力を通して皆さんの心身ともに健康をサポートさせていただきたいと思っております。本日はありがとうございました。